ティニの高めのボールを弾き返します。タイムリーヒット、阪神3対3の同点に追いつきます。4回、阪神は2人目の江草、ロッテは昨日5打点の3番フランコ。フランコがスタンドに入れと祈ったという当たり、ボールがポールに当たり2試合連続のホームラン。ロッテが4対3と再び勝ち越します。試合は1点差のまま9回へ。阪神はワンアウトから代打檜山がロッテの抑えのエース小林正秀からフォアボールを選びます。3番のシーズが倒れ、4番金本、チャンスにもう一押しがなかった阪神、ロッテに連勝はできませんでした。1点差で負けた阪神の岡田監督。